てさて、到着が遅れたことで動画化も遅くなっちゃったけど、今回は11月末に登場した30ミニッツシスターズシリーズの最新型シスター、リリネルを見ていくよ。リリネルはその型番でも示されているように、T 型という新型の素体を採用しているシスターで、そのサイズはテア・アシャやルルチェに採用され、小型素体として通っていた A 型のボディよりもさらに一回り小さいという、幼女体型というべきか?という感じのちっちゃいシスターを組めるようになったということになりますね。へえ、なんだか新要素とか多そうで楽しみだな。ですね。ちなみに新要素は多いといえば多いのですが、実は全く新しい素体を作るということもあり、今回はなんと内部フレームも含む全てのランナーが新造されているというのもまた面白いところです。マジか。となると、今回はこれまでのシスターを説明書なしで組めるまでに至ってた人も、説明書を読みながら組んだ方が良いのかも。というわけで、今回も内部構造のチェックから簡単なカスタムプランまでしっかり見ていきますよ。それじゃ早速内容に入っていこう。まずはヘッドパーツから見ていきましょう。最初に見ていくのはこちらのフェイスパーツ。今回は左向き通常顔、笑顔、泣き顔の3種類が収録されていますね。おお。真ん中の笑顔。これ口が別パーツ化されてる新しいタイプのフェイスになってるね。ちょっとパーツがちっちゃいから落とした時とかに探すの大変そうだけど、塗装で魔物娘を作りたい。みたいな時なんかには口だけ取り外して青とか緑に塗ったり、みたいに塗装によるカスタムがやりやすくなったってのがこのフェイスのポイントなのかもね。続いてヘアパーツ。切り揃えられた前髪や尖った形状のロング後ろ髪が特徴の髪型で、組み立ててみると天真爛漫で元気いっぱいな感じにも、落ち着いた可愛らしさを持っている。という感じとも捉えることができる、思いのほか使いどころが多そうな感じのヘアパーツになっていました。なるほど。これは結構面白そうだな。ちなみに、組み立ての際にこんな感じでロング後ろ髪をセットせずに組むこともできるっぽいけど、こうすると来月発売の姉妹機になるララネルの髪型っぽくなるのもいいね。続いて見ていくのはボディパーツ。今回は基部の時点からこのように可動軸持ちのボールジョイントが採用されているなど、S 型ボディ。言い換えれば水着ボディで新登場した内部構造の一部を踏襲しているところがあるみたいですね。なるほど。そう考えると水着ボディシリーズはリリネル以降の新作につなげるために作られた試験用のボディだったとも言えそうな感じだね。まあその後外装を装着していくところなどは既存のボディと同じになっているなど、共通する要素もきちんと持ってるみたいではありますね。胸部装甲も接続規格は今回のボディ用に新しくはなっていますが、基部パーツ1個または2個にエンブレムという構成自体はそのまま踏襲されているので、割と今まで通りの感覚で組める部分となっています。続いて腹部ブロック。これまでは前後2枚のパーツに内部パーツ2個、そして腹部とシンプルな構造となっていたけど、今回はこちらの背中側のパーツがあることで少し複雑な構造になっているみたいだね。今回はこの背中パーツをベースに前後ではなく左右に分割された腹部基部を貼り合わせる形となり、その途中に内部に胸部と腰のボールジョイント受けを挟んでいく。という形で完成することになります。おお。構造が複雑になったのはあるけど、そのおかげで合わせ目が腹部パーツで隠れるところやお尻あたりに来るようになってるから、ほぼモールド化してて目立ちにくくなってる。今回の構造変更はそういう目的もあったのかもしれない。続いて組んでいくのはアームパーツ。まずは見ていくのは肩パーツ。パーツのサイズが違うため一応新規造形ではあるようですが、こちらも胸部の内部フレームと同じように水着ボディこと S 型ボディ及びスデス足セット付属の構造を受け継いでいるようです。おお、ほんとだ。従来型よりは少し可動域は減るかもしれないけど、フレームにカバーをセットするタイプの構造だから合わせ目がほぼなくなるのがいいね。その他の腕やハンドパーツに関しては、こちらもサイズが小さくなったことにより一応新造されて這いますが、基本的にはこれまでのシスターの腕と構造は同じとなっているようです。違いがあるとすれば、サイズが小さくなったことでリシェッタなどの G 型ボディやテア・アシャなどの A 型ボディにはあった、びっくりマークっぽい感じのソケットがなくなっているため腕ブレードなど一部パーツは装備できなくなっているというところがありますね。なるほど。ここはただでさえギリギリっぽかった A 型のものからさらに小さくなってるから、ソケットを設置するスペースがなくなったり無理やり設置すると今度はパーツの強度が下がる、みたいになっちゃいそうだもんね。ですね。そしてハンドパーツは、こちらはデフォルトの状態でこれまでの握り手と武器持ち手に加え、開き方が少し違う平手2種が追加されているという結構嬉しい要素が。これも嬉しいね。
まあ平手を入手できるオプションハンドはサーティミニッツシスターズの中では唯一いつでも買えるアイテムになってはいるから入手難易度はそこまで高くはないけど、デフォルトの状態に付属してるから買って組むだけで色々なポージングができるってのは良いよね。続いて下半身を見ていきましょう。まず一つ目はこちら、腰パーツです。内部フレームは、おお、ここもなんだか新しめな構造になってるじゃんですね。これまでだと腹部にセットするボールがある基部に足を接続するためのピンパーツをセットするという流れで組んでいましたが、今回は基部に C ジョイント式でセットする。サイズはよくわかりませんが、穴がある追加パーツを加えることになるので、そこが今回の新しい要素となるところですね。ちなみに腰のアーマーはホワイト成形の基部とピンク成形の装飾パーツ2個という合計3パーツ構成となっていて、フレームとの接続はさっきも見たようにこのアーマーに用意されているピンでやっていくことになるみたい。従来型は脱着が簡単ではあったけど、ほぼポン付けするだけの構造だったから接続強度がそこまで高くなかったのが、今回はピンによってしっかり接続できるようになったってのはありがたいね。続いて見ていくのはレッグパーツ。こちらも形状こそ違えど基本的な構造はやはり同じと思いきや、ちょっと画質が悪くて見づらいですが、これまでは外装に軸受けを持つフレームをセットしていくというスタイルだったのが、今回はジョイントが外装と一体化した状態で成形されているので、この2パーツを切り出してもなか合わせするだけでブロックが完成してしまうというお手軽な組み立てが実現しているのですよ。お、これは良いね。組み立ての手順が少し減ることでより手軽かつ簡単に組めるようになるってわけだ。この要素は膝上の太もも受けのパーツも持ってるから、今回は全体的に組み立てやすさも少しアップしてるような気もするね。靴パーツはこんな感じ。接続用の足首ジョイントは従来のものとさほど変わらないようですが、靴底が分厚くなったからか、従来のものよりもよりしっかりした作りに見えてくるのがポイントですね。ちなみにこれまでこの靴底パーツは腕や太ももに装着するサブリングパーツと一緒のランナーに収録されてた共通要素だったけど、今回はサブパーツのランナーじゃなくてメイン走行が収録される A ランナーの方に移動になってるよ。このあたりはちょっと互換性が気になるポイントではありますが、ウサギ風のモールドが入っているなどよりリリネルやララネル似合うデザインになっているのは良いですね。これは可愛い。太ももパーツはこんな感じ。もうなんとなくわかってる人も多いとは思うけど、ここも合わせ目が出ない新型の構造が採用されているのがポイントだよ。そして太もものピンにサブリングを挟みつつ、膝と足首のジョイントで各ブロックを組み合わせていけば、レッグパーツが完成となります。おお、なんかもうこの時点でこれまでのシスターよりも小さめになってるってのがなんとなくわかるようになってるね。そしてジョイントは、前方の 3mm 穴2個に加えてやっぱりある裏側のマイナスソケット、この3つになってるよ。サイドのジョイント受けはアームと同様に削除されてしまっている模様となると、この裏側のマイナスソケットを使ったカスタムプランを何かしら考えていかなきゃですね。だね。この部分はまだうまいこと活用できてないからね。ということで、首部分にリングをセットするのも含め、ここまでに組んできた各ブロックを組み合わせていくことで、いよいよリリネルの素体モードが完成です。おお、全体的に見てもやっぱり小さめに作られてるってのがなんとなくわかるね。これは思いのほか新鮮でいいぞ。組む前はそこまで見てわかるものでもなくないかなと予想していましたが、各部位が思いのほか小さめな造形になっているので、もう横に他のシスターを並べて比べるまでもなくわかりますよ。これはまた新しい装備構成を考えることなど、カスタムの楽しみがぐんと広がりますね。というわけで、一旦休憩を挟んだ後は一緒に収録されている簡易武装及びそれを装着した簡易武装形態をチェックし、最後にポージングやカスタムなどを見てきましょう。他シスターとの比較も最後に入れてるから気になる人はチェックしてみてね。それでは簡易武装各種を見ていきましょう。まずはヘッド用パーツ。今回はヘッドホンユニットが付属するという簡易武装のヘッドギア枠にしてはかなり豪華な仕様となっていますね。そしてここで使っていくのがランナーにもう1個収録されていた前髪パーツ。これをセットすればヘッド用の武装パーツが完成だよ。続いて組んでいくのは肩装甲。こちらはピンクのパーツと白い枠の2パーツで組み上がる色のメリハリが良い感じに効いたパーツで、ゲームボーイアドバンスや DS のポケモンにあったバトルサーチャーというアイテムに似ているような気がしてきますね。なるほど。
いっそのこと設定にそれを組み込んで戦いの特訓相手になってくれる人を探せるアイテムみたいにして扱っちゃうのもありかもね。続いてはこちらのパーツ、ピンクとホワイトのパーツを組み合わせることで、こんな感じのウサギ型の装甲を組むことができるんだ。このパーツもウサギ型の装甲となっていますし、リリネルにはぴったりな一品になっていますね。一応組み合わせによりホワイトパーツの穴が2つ潰れはしますが、3ミリ穴が1つ残るので、シスターだけでなくサーティミニッツミッションなどにもセットできますし、穴は結構深いので外側からもパーツをセットしカスタムができるようですね。最後に見ていくのはこちら、アームパーツ。なんと今回は簡易武装として交換用のアームが丸ごと付属してるんだよ。その構造は、肘はメカニカルユニット付属のものと同じ C ジョイント式となっていて、手首が来るところは3ミリ穴となっているという、めちゃくちゃカスタム向きになっているのが新鮮で面白いですね。さらにその先にはハンドパーツ。ではなく、あまり使い道がなかった手首リングをセットできる上、やっぱり先端が3ミリ穴になっている、ロックマンのロックバスターみたいな感じで腕を丸ごと武装にできそうな感じの先端パーツが収録されてるね。そしてここにセットした手首リングのピンに先ほど組んだウサギ型の装甲をセットすれば、武装アームが完成となります。というわけで簡易武装パーツ全てを組み終わったので、これらを各部位にセットしていくことで、いよいよリリネルの武装モードが完成となります。おお、武装パーツの数も乾燥箇所も少ないから結構あっさりした印象だけど、ウサ耳ヘッドホンにまさかの武装アーム。見た目的にも性能や拡張性などを考えても結構面白いアイテムばかりなのがいいね。素体モードだけでもすでに可愛いですが、あえて武装モードの状態でポージングを取らせてみる。というのも結構いいかもしれませんね。なるほどね。それじゃ早速カスタムの方もいろいろ見ていこう。ではまず見ていくのはこちら、タシスターとの大きさ比較になります。おお、見た感じの小ささに関してはすでに触れてたけども、これまで最小サイズだった A 型素体と比較してもかなり小さくなってるのが、こうするとわかりやすいね。 G 型と A 型は主にボディや太もものサイズで大きさを調整し違いを出していたという感じでしたが、今回のボディは足の長さ自体がかなり小さくなるように成形されているのがポイント。その上でボディのサイズも、従来型は縦に長くスラッとした体型だったのが、長さを抑えた上横にプニッと出た感じになってるから、 G 型が女性体型、 A 型が少女体型みたいに名前を付けるとすれば、やっぱり幼女体型みたいな感じの言い方が似合うのかな。ちなみに G 型の方と比較するとこんな感じに、文字通り頭一つ分くらい小さくなっているようですね。なるほど、それはそれとして、今回のサブカラーである明るめのピンク部分は右のボディ G03 の流用カラーかと思ってたけど、見た感じリリネルピンクの方が明るいし、何ならサブリングの厚みも従来型より薄くなってるみたいな感じで、マジで全身くまなく回収が入ってるんだね。めっちゃ気合の入ったキットになってたのかこれ。続いて見ていくのはこちら、武装アームの3ミリ穴になります。この部分は3ミリ穴になってるから、さっきも言ったのに加えた分、他にもやってる人いると思うけど、別売りのカスタマイズエフェクトから銃撃エフェクトなどを装着することで、まさしくロックマンのロックバスターだったり、メトロイドのサムスがつけているスーツのあれ、スペースコブラのサイコガンみたいな感じの腕を丸ごと武器にしちゃうっていう武装状態にできるってわけだね。これは結構新しいね。さらに銃撃エフェクトに付属しているこちらのパーツを装着すれば、こんな感じでビームソードとしても扱えるようになるなど、手持ちのパーツ次第では色々カスタムして遊べそうですね。最後に見ていくのはこちらのヘッドホンパーツを使ったカスタム。このパーツはヘッドホンが加わったことで、前髪パーツとして見た場合はかなり横幅が広くなっているため、このようにショートヘアなど一部のヘアスタイルと組み合わせることができるようになっているのです。おお、予想以上にしっかり合ってるのすごいな。見た感じ一応サイドに隙間ができるから完全に問題なく使えるってわけではなさそうだけど、これくらいならランナータグとかで塞げそうな感じだし、カイゾユでこのヘアスタイルに固定するって時に関しては思い切って塞いじゃうのもありかもしれないね。おそらく他にも良い感じの組み合わせがあるとは思いますが、現時点ではこんな感じで、リリネルの方は少女剣士のような可愛さと強さを併せ持ったような感じのシスターにして、カスタムで作った方はアイドル風のシスターみたいな感じにするのもいいかもと考えていますね。このあたりはもうちょい研究を進めて、何か面白そうなプランができたらお知らせしていくよ。